俺の名前は沢村大志。今はとある IT 企業の社長をしている。もともとは副社長だったのだが、社長だった兄が急逝してしまい、繰り上がりで俺が社長になることに。心の準備の何もないまま、兄の死を悲しむ暇もないほど忙しい日々。そんな中、俺はあることに悩まされていた。なんとなくわかるんだ。もう俺はダメそうだ。会社と家族のこと、頼んだぞ太一。それが、俺が兄さんと病床で交わした最後の会話だったのだ。繰り上がり式に転がり込んできた社長という肩書きに俺は、嬉しさなんてもちろんなくて、時々不安だった。なんで俺じゃなくて、いけすかない若造が社長なんだよ。ったく鼻にかけやがってムカつくな。時枝さん、落ち着いてくださいよ。おっしゃる気持ちはわかるので。ええ、時枝さんの方がこの会社を導いていけます。だってそうだろう。だというのに、幹部会議であいつの社長就任に表立って反対したのは私たちだけ？おかしいだろう。その通りです。この会社はおかしいんですよ。やっぱりこの会社、いや、世界には時枝さんみたいな人が必要ですよ。こいつみたいな他人の足を引っ張るだけが得意なやつが世界に必要。面白いギャグだとストレスにまみれた俺の頭はぼんやり考える。やっぱり高梨くんは話のわかる男だ。これからも共に頑張ろうじゃないか。目下の不安の種は内緒話の内容を響かせるこの人だ。会社の実質的なナンバー3である幹部の時枝さん。今回の身内人事な決定に不満を持っている経営陣の一人。彼は後輩の俺に出世街道を抜かされたことを逆恨みして、ことあるごとに副社長の太一を目の敵にしていた。あいつは社長の器なんかじゃないからな。今回のことも康介をそそのかして衣装でも認めさせたに違いない。ほら、今もこの通り。俺はもちろん兄にそんなことはしていない。遺書には家族への遺産分配のことだけが書かれていただけだ。ただでさえ経営の舵取りで手一杯なのに、ダダこねじじいの機嫌取りなんてしてる日はないんだけどな。俺は未だに無能な不快な主張を続けるトイレという名の愚痴り部屋を離れる。ため息とともにストレスが重くのしかかってきた気がした。それ以降もことあるごとに俺への因縁をつけてくる時枝さん。社長業の調子はどうだい太一くん。まあ、所詮七光野郎でしかない君には荷が重いだろう。そうですね。兄が優秀だったもので、やはり役不足を日々痛感しています。どうせ無駄な作業ばかりに気を取られているのだろう。この前も新卒採用とその教育方針を整備したんだって。一番無駄なのはお前とのやりとりだ。という本音が喉元まで出かかったが、なんとか飲み込み、時枝の質問に答える。今の時代どこも人手不足なので、それに適切な教育は離職防止につながりますし。分かってないね。だから無能なんだよ君は。はい？一体何を言ってるんですか？教育なんてしたってやれ独立だ、引き抜きだって言って人材なんて浪出しちまうだろうが、これだからお情け人事はね。はあ。この前は評価方法の全面見直し、
ほんと無駄なことを導入して職場を混乱させるのが好きだね。もっともらしいことを言ってはいるが、この人は俺のやったことには全部突っかかってくるので相手にするだけ時間の無駄だ。そもそも今、時枝さんが挙げた仕事はどれも兄が生前に俺と共に準備してきたものだ。俺はそれを引き継いでいるに過ぎない。そんなことを言ったところで意味はないし、この人のことだから聞く耳なんて持たないだろう。わかりました。気をつけますね。時枝さんは長くこの会社にいますし、社員のこともよく理解しています。アドバイスありがとうございます。そうそう。わかればいいんだよ、わかれば。俺が面倒くさいという感情を必死に押し殺した笑顔で礼を言うと、荒れた様子で去っていく時枝さん。この程度ならまだ可愛いものだ。時には会社の損害になりかねないトラブルを引っ張ってくることもある。ちょっと時枝さん、あなたの部署が担当するエリアでのクレーム数がとんでもないことになっているのですが。はあ？なんだお前、うちの部署のやり方になんか文句でもあるわけ？いや、文句って、そもそもお客様へ迷惑がかかっているんですよ。それも1件2件じゃない。何十件も。そう。最近急に時枝さんが管理している部署から通常ではありえない数のクレームが寄せられたのだ。おかげで評判にも影響しており、少なくない取引先との関係が切れてしまう事態に。ああ？うちの社員を守るためにやったことだろ？その程度で文句を言うなんてクソ客だろ。ニヤニヤといやらしい笑みを浮かべる時枝。こいつの魂胆は透けて見えていて、おそらくはわざと会社の評判を落とそうとしているのだろう。理由はいろいろと考えられるが、長期的に見れば業績が落ちたことを理由に俺を失脚でもさせるつもりだろうか。確かに社員を守るのは大切ですが、限度ってものがありますよ。しっかりと改善してください。はいはい、かしこまりました、社長様。この日から露骨な嫌がらせのようなことを時枝さんは繰り返し行ってきたのだ。まったく、社長様の改善のせいで既存の仕事が回らないよ。ほんと、兄に気に入られただけで幹部になったんですね、あの人は。ちゃんと仕事してるんですかね。ああ、そういえば、あの人噂では、旬とかにも裏で手を出してるとか。マジでやばいですよね。嫌味やトラブルの持ち込みに加えて、事実無根な噂を流して俺の敵を増やそうとしたりもしているらしい。本当に企業の顔面、今すぐ切除してしまいたい。俺は社長椅子に深く沈み込み、限界まで溜まった怒りを抑え込む。今すぐ断罪をすることもできる。だが、今ではない。非常に腹立たしい話だが、今や俺への反対勢力は無視できない規模になっている。本当に癌細胞が増えるような爆発的な広がりだ。兄さん、任せてくれ。あなたが育て上げたこの会社、俺が必ず守ってみせるから。すまない大地。会社と家族のこと頼んだぞ。俺の夢はお前に託す。俺はあの日呪いのように刻まれた兄の遺言を思い出していた。そして天国の兄に向けて届くかわからない決意を吐き出した。とにかくまずは時枝だ。奴は必ず潰す。兄さんが残した会社を食い物にしようとするカスは許さない。
そして奴を排除する機会は思いのほか早くやってきたのだった。あんたに社長は無理だろ。優秀な社員引き抜いて辞めてやる。この会社も終わりだな。ある日の経営陣会議で時枝はその本性をあらわにした。開口一番、俺へ衝撃の発言を叩きつけたのはもちろん時枝だ。これには経営陣のほとんどが開いた口が塞がらなかった。もちろん俺はその一人のふりをした。これが奴を切り捨てる格好の機会であると瞬時に判断できたからだ。いきなり何を言い出すんですが、時枝さん、落ち着いてください。焦ってるね、太一くん。自分の無能がさらされるのが怖いのかな。彼は諭そうとする俺の声を遮って、普段の5倍増しくらいに不快なテンションで俺の教団を始めたのだ。いきなり議題も無視して私の何を話そうって言うんですか。とにかく落ち着いてください。うるさい者。いいから黙って俺のありがたいお話を聞きやがれ。俺の言葉はやはりマイナスにしか働かないらしく、時枝は顔を真っ赤にして俺のことを怒鳴りつける。あなたが私に対して抱いている不満は普段から伺っております。ですが、先ほどのふざけた発言の意図をお聞かせ願いたい。俺は静かな怒りを胸に灯しながらもそれを抑えつける。もっとこの男の失言が欲しい。こいつの逃げ道がなくなるほどのだ。そもそも後輩の舌ってのも気に入らねえが、さらに無能のお前の下についているのなんて我慢ならないって話だよ。この程度のこともわかんねえのかよ、この間抜け野郎。やっぱりお前は兄の七光だな。大した実力もないくせに偉そうにしやがって、年上の俺のアドバイスを一切聞いていなかっただろ、お前。おや？いつも言うな迷惑なアドバイスを話すときは気持ちよさそうに自己陶酔していたから、そこまで気づいてるのは意外だった。いえ、そんなつもりはありませんよ。いつも貴重な意見として取り入れていたつもりなのですが。その顔だ。その顔をやめろ。その澄ましたような顔をして内心ではバカにしていたんだろ。あれ、結構うまく隠せていたつもりなんだけど、思ったより人の顔見てるな、こいつ。とはいえ、言われっぱなしは尺なので、ここで一つ反撃していこう。アドバイスといえば、あなたがいつも話すありがたい感想の話ですか？いや、私はいつも会社の組織的に長期でメリットが得られるように動いてるのです。それがなんだよ。あら、有能な時枝常務ならこれだけ言えばご自分の意見の欠陥に気づくとも思われたのですが、無能な私にも気づけているので、当然有能な時枝常務は分かってくれると思っていたのですが、いいからさっさと結論を話しやがれ、無能。おっとっと、煽りすぎたか。このままだと時枝が無能しか言えない無能ボットになっちまう。だから感想なんですよ。今まであなたが言っていたのは、デメリットの面を見て良くないしか言わないんですよ。改善案の提案なんてあなたから受けたことは一度もありませんね。いつも不平不満、それに言いがかり。おっと失礼。語るうちについつい熱が入ってしまって言い過ぎてしまいそうになる。我慢。スルーしてくれないだろうか。言いがかりとはなんだ、言いがかりとは。どうやらバッチリ聞こえていたみたいだ。
めんどくさい。私はいつも施策を行う際にはメリットデメリットを説明し、デメリットのケアにも言及していましたよね。だからそれがどうした？いや、だからあなたの言うアドバイス程度の内容、私はとっくに把握していたという話をしているんです。私が話を聞いてないと言いますが、時枝常務こそ私の話をきちんと聞いてますか？ようやく暴れ回っていた時枝に一泡吹かせることができた。だがまだ場は支配権をイーブンに戻しただけだ。俺は秩序を取り戻した場を見て改めて時枝へ問いかけた。それではどうやら時枝常務は我々とたもとを分かちたいらしいので、そこについていろいろとはっきりさせましょう。はっきりさせるって、それはどういう？端的に言えば、時枝常務が誰を引き抜くつもりなのか把握したいという話ですよ。以前から私の方針に反対している方は少なくなかったので、ある程度の方々が離れることは予想できていました。それで時枝常務の言う優秀な社員というのはどちらの方でしょうっていうことです。なるほど、確かに。本当に引き抜くとして少なくともどれくらいの規模で抜けるかは把握しないといけませんしね。俺の言葉を聞いた時枝は調子を取り戻した様子だ。大方俺が降参宣言をしたとでも捉えられているのだろう。幸せな頭してやがる。彼を説得することを諦めた様子で話しかけたと勘違いした時枝。おい太一、聞いて驚くなよ。そこからの彼は、それはもう気持ちよさそうにペラペラと喋ってくれる。まず幹部からも数人は私の元に来ることに賛同してくれている。それに私の部署はほとんどが転職している手はずを整えているんだ。どうだ、すごいだろう。言外に聞こえてきそうな勢いだ。俺には自ら破滅に突っ込んでいる彼を見て滑稽だと内心笑う。時枝は存外に余裕そうな俺の様子に徐々に腹を立てながらも、彼の言う優秀な社員というメンバーを挙げていった。以上になります。これで分かったでしょ？あなたに人望なんてないことを、社長さん。俺をバカにしたように笑う時枝。俺もおかしくなって笑みが顔に出そうになるが我慢する。その様子が気に入らなかったのか、時枝は声を上げながらもどこか得意げにこのように付け加えた。まあ今すぐ社長の座を俺に譲るなら、この話については考えてやってもいい。なんせ俺は優しいからな。社長の座を渡す？こんな無能に？冗談じゃない。そんな馬鹿げた提案は譲歩でも何でもなかった。そしてそんな提案をおそらく本気で言っているだろう時枝に、俺はついに耐えきれなくなって腹を抱えて笑ってしまった。何がおかしい？そもそもお前は社長の座に別に執着なんてないだろう。俺の様子を見ておかしくなったとでも思ったのか、不安げな顔をする時枝。その顔がまた面白くて、また笑いそうになるのをどうにかこらえて彼へ質問する。時枝常務はご退任されたいとのことですよね。そうだ。お前はそれでいいんだな。この会社は終わるぞ。時枝はこの会議の初めに言った言葉を繰り返す。しかし今度のそれには不安が乗っており、初めほどの勢いがない。そんな表情とは対照的に、俺はようやくこの言葉を言えるという解放感とともに笑顔で彼に告げる。どうぞご勝手に。
俺の返答に対して時枝は驚いて何も言えずにいる。彼が予想していた二択とは全く予想外の答えだったから。そんな隙を俺は逃さない。まだ呆れている時枝に畳みかけるように言葉を放つ。皮肉をたっぷりと含めてだ。いやー、生理解雇の手伝いをしてくれるなんて、時枝常務はなんと会社思いなんでしょう。ねえ、皆さん。生理解雇？ようやく我に返ったらしい時枝から絞り出すように聞き返される。ああ、我慢しないでいいってなんて素晴らしいんだろう。ええ、あなたが今しがた話してくれた優秀な社員の方々は皆さん退職されても困りませんので。強がりを言うな。こんな数の社員が辞めて業務が回るわけがないだろう。強がりでも何でもないですよ。そもそもあなたが考えそうなこと程度予想できないわけがないって言ったでしょ。なんだと。俺が反旗を翻すことが予想通りだったとでも言うのか。当たり前でしょう。そもそもあなたたちみたいな不印分子に何の探りも入れないわけがないでしょうに。不印分子だと？兄の意向にすがりついてきた無能の七光野郎が偉そうに言うな。それを言うなれば兄の先輩という肩書きだけでここまでその席にしがみついていたあなたこそ無能だ。どこの誰が無能だって？比較的運営しやすい部署で業績を前年比で大幅に落とし、挙句最近ではクレーム三昧、会社の癌を作り出している。あなたみたいな人を無能と言わず何と言うのですか。それはお前を陥れるためにわざとだな。あ、ついに大きな失言が時枝の口から漏れ出した。これを逃さない俺ではない。へえ、面白いことを言いますね。どういうことか詳しく説明をいただけますか？いや、それは。時枝の発言で会議室の空気はさらに冷え込んでいく。明らかに先ほどより時枝の風当たりは強まっている。そもそも私を陥れるって部署の利益減少なんてこんな理由だけであなたを切ることなんていつでもできたかもしれませんよね。それくらいの失態であるはずなんですが。それを聞いた時枝は目を丸くして驚いている。まさかこいつ、その可能性について一切考えていなかったとでも言いたげな顔ですね。ぐっと押し黙る時枝に俺は本気で頭を抱えそうになる。やはりこんな男にこの会社を渡すわけにはいかなかった。やはり無能に人を見る目はないってことですね。これについていくような人間も含めてこの会社にはいりませんよ。俺は彼へ不要宣言を言い渡す。時枝は肉食獣に追い詰められた獲物のごとく小さく震えている。見る目がないだって？やっぱり強がりだろ。そのようなものではないです。先ほどお話しいただいた引き抜き候補の方々、別にいなくなっても構いませんよ。嘘だ。現に大きなプロジェクトに関わっている人員もいるんだぞ。不要なわけがあるか。そう言って矢継ぎ早に該当する人物の名前を挙げてゆく時枝。俺はそれをひとまずは黙って聞いていてやる。一通り話し終えると一気に喋って息が荒い時枝に対して俺はきょとんとした顔を作り言ってやる。おや、彼らは先日の私との面談でこれからもここで働きたいと伺いましたよ。は？嘘だ。お前は騙されてんだよ、バカが。いえ、あなたから引き抜きの勧誘が来たこともその時に聞いていますよ。え？
不安に思っていたので、私がいろいろと相談に乗ってあげたら、皆さん笑顔で、これからもよろしくお願いします、と言っていました。そんな、なんで？さあ、人望なかったんじゃないですか？時枝の顔は、まるで親に見捨てられた子供のように弱りきっていた。そしてすがるように、彼は高梨の方を見る。おい、高梨君、あんたからも何か言ってくれ。味方のはずである幹部の高梨に訴えかけるが、彼は何も言わない。それこそ彼の中の最悪の想像をかきたてる要因にもなってしまった。彼は納得いかない様子で叫び出す。どうしてだ。太一の野郎を引きずり落としてこの会社を乗っ取って、そんで利益を分配するって。そして彼は味方がいなくなってしまったことに動揺してしまったのか、同じミスを繰り返してしまう。あなた程度の人間が考えることなんてお見通しだって言ったじゃないですか。そんなバカな。認めない。こんな俺の方が社長にふさわしいって言っていたのに。未だに現実が受け入れられない時枝。そんな彼を俺は許すわけにはいかないから、改めて真実を突きつける。あなた以外の反対派の方にはちゃんとお話ししてからこれからの展望を伝えてあります。そしたらほとんどの人に納得してもらいました。今会社を離れる選択を取っている人間は少ないですよ。あなたとこの会社に必要のないガンの方々で独立するんですよね。頑張ってくださいね。もはや彼はうなだれてこちらに目を向けようともしなかった。俺はその様子を見ながらも追撃の手は止めない。今日はもともとあなたの今後の処遇を取り決めるための集まりだったんですよ。俺の言葉を聞いてピクリと下を向いていた彼の肩が跳ね上がった。その様子は処刑を間近にした罪人のようにすら感じられる。引き抜きについてはともかく、もともとの担当分野の業績不振、職務不履行、いろいろと詰めようと考えてたんです。素直に認め、改善の傾向があるのならば、私はこのことについては不問にするつもりでした。個人としてはともかく、会社としては少なくとも数十年は勤め上げた幹部をそう簡単にクビにはできない。あなたが余計なことを言わなかった時には、こちらからこれまでの失態をつつかなきゃいけなかったんですが、そんなことをするまでもなく、勝手にペラペラと喋ってくれて、こちらの手間が省けて助かりましたよ。最初から全部知ってて、泳がせてたのかよ、このバカにしやがって。ようやく顔を上げた時枝。その顔は、先ほどまで揚々として己の野望を語っていた男とは思えないほどに暗くなっていた。いえ、先ほども言ったでしょう。改善が見られれば不問にすると。兄さんはあなたのことを尊敬していましたし、こんなどうしようもない人でも会社の一員です。俺の中では、兄に頼まれた人の中には、会社の人たちだって含まれていると思った。俺はギリギリまで彼も信じたかったのだ。でも、あなたは変わってしまった。兄が尊敬していた時枝さんはもういない。この会社を食い物にしようとしていたあなたを、俺は許すわけにはいかなかった。許せなかった。許せなかった。だと？それは俺のセリフだ。感情を爆発させた時枝がそう叫ぶなり立ち上がる。そして大股で俺の方へ近づいてくる。お前のことが入社した時から気に食わなかった。俺たちの作り出した場所なのに、俺たちのやり方を超えるものを次々と作って、あっという間に昇進していくお前が、
妬ましかったんだよ。それでも俺の方が立場が上のうちは良かった。でも気づいたらお前に抜かされてたんだよ。この惨めな気持ちがお前には理解できるか。だからこれまで私にこんな低俗な嫌がらせをしてきたと？彼の考えそうなことだ。分かりきっていた俺は今さら別に心が痛むようなこともなかった。これだから仕事に私情をあまりにも持ち込む人は嫌いなんですよ。合理的じゃない。なんだと？あなたのその感情を否定するようなことはしませんよ。ただ、限度があるってだけの話でしょ。あなたはやりすぎてしまった。そう、ただそれだけなのだ。俺に理不尽な逆恨みの感情を抱こうが、それを表立って表さなければよかったのだ。妬ましいから嫌がらせ。50歳を過ぎたいい大人がガキみたいなことして恥ずかしくないんですか？冷ややかに時枝を見つめれば彼は悔しげに顔を歪める。くそくそくそ、その目で俺を見るな。時枝が右腕を振り上げる。俺はその後震われた拳を避けるようなことはしなかった。時枝常務、何をやめてください。体格差のせいか吹き飛びすらしなかった俺を見てまた顔を歪める時枝。彼はまたも右腕を振るって、うわあ、ちょっと見てないで、皆さん止めてください。俺はその後も数発殴られたが別に大して痛くなかった。場の数人に抑えられた時枝は涙で顔がぐしゃぐしゃ。俺はその顔を見て初めて彼が哀れだと思った。こうして時枝はその後警察に引き渡され、それからほどなくして正式に彼の解任が決定。それをきっかけにしてか、俺は反対派の人間で反りが合わなかった人間は会社を去ることになった。それにしてもあの一件以降会社はどうなるかと思いましたよ、正直。そうだろうか。もともと予想していたことだし、それに対策もしていたおかげでなんとかなったしね。時枝の解任をきっかけに対地反対派の人間は会社を去ることに。当初は烏合の衆とはいえ、人員の不足によって現場への負担が心配された。いやけど本当、採用と育成に力を入れていてよかったですね。結果が出るまでは大変でしたけど。そうだね。現場には負担をかけた分、報酬も上乗せしたから勘弁してほしいものだよ。そうですね。そういえば時枝常務って解任後どうなったんですか？ああ、噂も随分広まったみたいで、業界のどこの企業からもそっぽを向かれているらしいよ。彼はおそらく IT 業界に戻るのはもう無理だろう。それを作った原因である俺はというと別に普通だ。兄の大事な居場所を汚そうとした者には当然の末路だと思ったくらいだ。それにそんなことにいつまでもとらわれてはいられない。ようやく新事業も軌道に乗ってきたところだ。生前兄が描いていたグローバル企業への成長という夢を叶えるため、今日も俺は仕事に邁進する。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。